上がある。そのこうなって入れて、具合だまで。色がいいね。全部入れたかな。お、袋が鳴きよるよ。袋が鳴きよるね。何回でも入ってる。うん。さあ、あれを、ありがとう。シュークリームでも。シュークリーム食べようか。食べる？いらない？お腹いっぱい今。まだ腹すところ？おー、今日袋の残んね。
強い風。フクロウの声でも聞いて。基本的にフクロウの声に聞こえたとは初めてですね。あげんか山の中ほら鹿とか、天とか、鳴き声は知ったけどね。鹿の鳴き声、天の出てきたり、とイノシシ。イノシシはドーンと車に当たってる。いいね、この竹木。そうか。この竹木の色が。カエルに残ったことあったけど。今やんだ。やんだね。明日曇りなんか雨になったらいいかだってね。奥の方はなかなか照らさんね。奥の方はなかなか違うな。奥だけ。動物を連れてきてらっしゃる犬とか。あれがちゃって奥がいたされたね。こっち奥の方にね。迷惑が来るけんね。こういうのが。冷えるね。そうなるけんね。桜咲いて、花冷えて、やっぱ冷える。でも叫びがあるけん、おらるけど。これもう一回使えるのか。使
使われちゃったね、また。これうん。あ、使われるよ。帰りにあそこ、洗うとこあるよね、古民家とか洗うときに。あそこで洗うとこある。さあ、焚き火も終わりですね、そろそろ。ラスト。車の中で、洗剤いただけ。洗剤食うか。洗剤食って。現場に着いたら、熊井に着いて。車の中で寝ましょうかね。よし、終わりです。カジカがいるよ。